こんにちは、モリーです。今回は安定したクオリティで一部の熱狂的ファンに愛されているカイルソフトさんのゲームの中でも過去最高レビュー数なんと7万レビューを超えているタイトルがあることに気づきました。それがお住まい夢物語です。今回はこの爆発的人気タイトルがなぜそこまで人気なのか、どんなレビューが来ているのかを解説していきたいと思います。カイルソフトファン、カイルソフトオタクの皆様にとっては今回非常に盛り上がるテーマかなと思います。またこのチャンネルではカイルソフトやその他最新ゲームのレビュー、攻略情報をどこよりも詳しく解説しています。今後も最新情報をどんどんアップしていく予定なので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。まずこのお住まい夢物語が一体どんなゲームなのかについて解説していきます。お住まい夢物語は2013年にカイロソフトからリリースされたマンション経営シミュレーションゲームです。なんと2013年時点で国内ダウンロード数は100万超え、海外も含めるとすでに250万ダウンロードという化け物級のタイトルになっています。実際現在のダウンロード数も確認してみたかったんですけれども、今のダウンロード数は確認ができませんでした。2013年時点で累計250万ということなので、現在ではさらにダウンロード数が伸びているんじゃないかなと思います。海外ではドリームハウスデイズという名前でリリースされています。日本版の Apple Store 星評価は 4.4、 海外版の Apple Store 星評価はなんとほぼ満点の 4.8 で、国内外を問わずかなりの高評価を集めています。むしろ海外の方が高評価でいうと高いという状況です。このゲームはマンションの管理人となって様々な部屋を管理するマンション経営シミュレーションゲームです。細部までしっかりと描かれたドットのグラフィックや丁寧に作り込まれたゲームシステムが特徴となっている作品かなと思います。プレイヤーの目的はこのマンションのオーナーとなって様々なテイストの部屋を作りながら住民を入居させ、その家賃収入によってさらに良い住まいを作っていくという流れになっています。基本的にはこの決められた期間の間にお金を稼いで施設を作っていき、豪華さですとか家賃の高さ、それから住民の年収など、最終ポイントのハイスコアを目指すゲームになっています。最終的に20年経過した時点でこのスコアの中から、算出されるようになっています。今回はこのお住まい夢物語がなぜここまで人気になっているのか、その理由を3つの要素にまとめてみましたのでご紹介します。1つ目は戦略的に家賃収入を上げる経営要素です。まず最初にある空き部屋から改装していって少しずつ人が住めるようにしていく必要があるんですけれども、この家賃収入を上げていくには結構コツが必要になってきます。家具にはそれぞれ追加家賃と維持費があって、家具を置けば置くほどその部屋の家賃と維持費が上がっていく仕組みになっています。家賃は住人が、維持費はプレイヤーが支払わないといけないという仕組みになっているため、家賃が維持費を上回らないとプレイヤーの資産が溜まっていかないというふうになっています。そのためいかに維持費を抑えて家賃を上げるかというのがこのゲームの肝となってきています。最初は最低限のものだけしか設置できないので、徐々にレベルを上げていくという風な流れになっています。ちなみにカイロソフトの世界ではお風呂とかトイレが、なくても住民が何の不満も言わずに生きていける世界になっているので、人間として最低限これ必要だろうって思われる設備がなくても多分暮らせちゃうっていう世界なので、特に気にしなくて大丈夫です。で、最初は学生とかフリーターが入居することが多いので、彼らが設定されている収入が結構低いっていうところがあるので、彼らが就職したらまずはその家具を追加していく必要があります。家具は使われるたびに、能力ポイントが溜まっていって、マックスになるとレベルアップして家賃が上昇するっていう風な、家具にもレベルがついているというところですね。住民の職業もですね、期間によってレベルアップして、で住民の収入もどんどん上がっていくっていう風になっています。で、空き部屋が全て埋まってしまったら増築をして、さらに部屋を増やしてより多くの住民を受け入れるという風なことができるようになります。後半になってくるとかなりの部屋数が増えてきて、一つの部屋に避ける時間が少なくなっていきます。で、どうすべきか迷いがちになってしまうので、自分のプレイする中で家賃の回収率を 100% に近づけるっていうのを目標にするのか、もしくは住民の職業レベルを上げていくっていうのを目標にするのか、何かしら自分なりの目標を持って取り組んでいく必要があるかなと思います。最初にもお話しした通り、最初のその資源が少ないところから、住民を育っていって20年間という限られた期間でいかに売上度を立ててスコアを上げられるかっていうのがこのゲームの一番面白い要素かなと思います。実際にゲームを始めるとあっという間に時間を奪われてしまうので、あとは終盤は放っておいてもガンガン家賃が入ってくるようになるので、さらに楽しくなってくるんじゃないかなと思います。2つ目は箱庭的な部屋作り要素ですね。和洋折衷いろいろなテイストの、家具や床などがあるので、自分の好みに合わせて、部屋作りを楽しむことができます。動物の森とか箱庭系のゲームが好きな方はこの辺りはかなりハマりやすい要素なんじゃないかなと思います。
ただ見た目だけの統一感だけではなくて、専門部屋という要素があって、これは例えば和室にタンスとかちゃぶ台っていうセットを置くと、和室風とか純和風っていう風な部屋が出来上がって、快適度が上がるっていう組み合わせもあるんですね。ただ序盤はこうした組み合わせとかを活用しつつ、できるだけ専門部屋を作って経費を抑えながら快適度を上げるっていう風なことが非常に重要になってきます。とはいえ内装の指定とか家具の配置っていう部屋作りは全てプレイヤーが自由に行えるので、間取り図を眺めるのが好きとかっていう方は、スコアを気にせず自分の好きな部屋とか間取りを作ることに集中することでも楽しむことができるんじゃないかなと思います。3つ目は住民の人生を眺めることができるというシミュレーション要素ですね。自分の育てたキャラクターが家庭を作っていって、その家族の営みを眺めるっていうことがこのゲームの醍醐味でもあります。このゲームはですね、入居者がちゃんと1年経つと年を取るようになってます。学生の入居者も数年経てばだんだんと就職して社会人となって、そこから恋人ができて結婚して、で子供を作って、で老後はその後に退去していくっていう風な一連の流れになってます。入居者はたまにオーナーに相談っていうのを持ちかけてくるんですけれども、この研究ポイントを使うことによって、成功率を上げることができます。その相談っていうのはだいたいプロポーズとか昇進とか、そういう人生の岐路に立つような時に相談っていうのがかかってくるんですけども、そこで研究ポイントを突っ込んであげると割と成功しやすいという傾向があるので、なるべく、年度が変わるとその相談っていうのは消えちゃうので、年度内に研究ポイントを使っていかに住民を、より良い人生に導いてあげるかというところが必要になってきます。結婚するともちろん入居者っていうのは2人になるので、ベッドを増やしてあげたりとか、ソファーが必要になってきます。で子供ができるとベビーベッドを作ってあげたりとか、でその年数が経つと赤ちゃんが子供になって、さらに学生っていう風に成長していきます。でこの自分が、学生の頃から見守ってきたキャラクターが立派な親になって、そのさらに子供が成長していって育っていくってところまで見ると、結構情が入って感慨深い気持ちになるなっていう風に思いました。もし空き部屋があれば学生から社会人になる時にそっちに転居させることもできますし、あとは老人になった、キャラクターは退去していくので、そこから部屋が空くっていうこともあって、結構リアルだなと思いました。ゲームは20年の経過で終了するんですけども、その時のスコアに幸せポイントっていうの要素も入っていて、特定の条件を満たすことで得られるトロフィーとか、最後に所持している研究ポイントの残りで算出されるようになっています。この幸せポイントは人やペットとかの触れ合いで上昇していくので、家族がいる方が幸せポイントは溜まりやすくて、20年経過した時のスコアにも反映されやすいっていうところがあるので、なるべくキャラクターはちゃんと育ててあげて、結婚もちゃんとさせてあげて、幸せポイントを得やすいっていう風な状況に作ってあげる必要がある。ここで海外でも絶賛されているお住まい夢物語が実際に海外のファンの方からどのように評価されているのが結構気になりますよね。ということで、海外のカイロソフトファンの方からのレビューもいくつかピックアップしてみました。素晴らしい。もう何年もこのゲームをやっていますが飽きることはありません。このゲームには何の問題もありません。本当に楽しくて、家にいる時や歯医者に行っている時などいつ暇つぶしになっています。特に言うことはありませんが、何か別の人種があってもいいのではないでしょうか。このゲームはアジアを舞台にしているので、キャラクターも全員アジア人なんじゃないかと思っています。でも複数の人種がいることでゲームの多様性が増して、みんながもっとハッピーにプレイできるのではないかと思っています。私がこれまでに、出会った人たちのように様々なセクシュアリティを受け入れることができない人たちもまだたくさんいるんじゃないかなと思います。ゲームの中でそのようなことができるようになるととても素晴らしいことと思っています。本当に多様性は、全体的に見てもより考慮してほしいなと思いました。私がこのゲームをダウンロードしてから3年ほど経ちますが、今でもこのゲームが大好きです。これからも素晴らしい仕事を続けていってくださいという、レビューがありました。海外の方目線の、レビューだなというふうに感じました。やっぱり多様性っていう観点からすると確かに、このゲームは2013年にリリースされていますので、2013年時点の日本の一般的なマンションっていうのを再現した設定になってるかなと思いますので、今後この方のおっしゃるように、もうちょっと多様性に配慮されたような設定に出てくることを期待したいなと思いました。全体的に素晴らしいゲームです。このゲームにはたくさんの素晴らしい機能があります。私は何年も前から時々プレイしています。私が唯一提案したいことは、チケットの入手をより簡単にするか、チケットを通貨として使用するアイテムのコストを下げることです。住民の新しいヘアスタイルや衣装をアンロックしたい時に8枚というかなり多くのチケットを消費しなければならないのは本当にイライラします。あと友達にもリサーチポイントやお金をプレゼントできるといいですね。ゲームを始めたばかりの友達の中には、このゲームで借金がかさんでアプリを消したくなっている人もいますというレビューがありました。ハマりすぎてね、リアルマネーを借金するレベルっていうのはなかなか見ないんですけど、こういうカイロソフ
フトファンの方もいるみたいですね。このゲームはアプリ内課金でアイテムを購入するところっていうのが、課金ポイントになってるんですけども、普通にプレイしてる分には無料で十分遊べるようになってます。でそこにキャラクターのアイテムとか家具とか衣装とかっていう追加コンテンツを入れようとするとリアルマネーが必要になってくるんですけど、とはいえちょっと借金がかさむほどこのタイトルにお金をかけてるっていうのは正直初めて見ました。それだけこのゲームは海外のファンも虜にしているっていうことですね。いやすごいゲームだなと改めて思いました。今回はカイロソフトの過去最高評価タイトルとなぜこんなに、お住まい夢物語というゲームが評価が高いのかという理由について解説していきました。カイロソフトさんの良さといえば安定したクオリティとか手軽なのにやり込めるゲーム性とかっていうところが、個人的には一番人気の要素なんじゃないかなと思っています。今回は最高評価のタイトルのみをご紹介しましたけども、カイロソフトのゲームは基本的に外れがなくて面白いものばっかりなので、ぜひこちらの動画を見て自分に合うタイトルを探してみてほしいなと思います。もしこの動画が面白いと思ったら今後もカイロソフトやシミュレーションゲームの攻略検証、紹介していく動画を上げていきますので、ぜひチャンネル登録と高評価で応援していただけると嬉しいです。またいつもコメントくださる皆さんもありがとうございます。自分はこのタイトルが一番面白いと思ったとか、お住まい夢物語を実際にプレイしたことがあるよっていう方はぜひコメント欄から教えてほしいなと思います。では今回もご視聴ありがとうございました。また次回の動画でお会いしましょう。